へえ。なんかふわふわ。かわいい色。と分かりにくいですけど、全部丁寧に番号振ってます。で、説明書見ながらこの番号通りに組み立てる、そんな感じです。1と2と1、1と2と1、1本、1と2と1、真ん中が2、真ん中が2、両端が1、2本作ります。で、3と4、3と4の方、ちっちゃいのが1本、全部で3本作ります。ホール A です。1と2と11と2と1が、これ一つがホール A。バッテンに通します。2本目、バッテン、まずこの状態を作ります。これにここの先端を通します。この頭、この赤いところを持ってこうした方がしやすいと。で、左でこう、ほら、入った。です。こういうアーチを描きます。もう、取れちゃってるのよね、両端が。なんで、もう番号が分かってれば、一箇所ずつやった方がいいかなって思いました。はい。もうこれ、取れちゃってるんです。いろいろしてたら。最初にバッテン作るっていうのだけ覚えとけば。で、番号を覚えとけば、一個ずつやった方がいいですね。じゃあ、こっち、つけていきまーす。すごくない？この状態。ここ入り口ね。じゃあ、この、あります。そう。もうしっかり出れないようにできる。逆は、窓だけ。あ、開くんや、これも。すごっ。逆も開きます、こうやって。ほんとなんか、リアル、普通のテントの、ほんと、猫ちゃんバージョンみたいな感じ。すごっ。
なんで、あのこれ猫ちゃんだけじゃなくてワンちゃんとか良さそうですね。普通にワンちゃんと一緒にお出かけ行ってこの中で涼しんでもらうみたいな。これめちゃくちゃかっこいいやん。こちらテントの上にこうやって置くやつだそうです。うん、だそうです。で、まあ日陰対策みたいな。足とこれを四隅に引っ掛けた。ここフックをここに引っ掛ける。4箇所で完成です。仕掛けになるって感じですね。これめちゃくちゃいいじゃん。でこちらに土屋さんが入ってくれると。で、中に匂い…あ、え？嘘？マジで？ちょっと待ってそんなすんなり入る？え？マジで？できた子や。うせよ、ちょっと待って、今…ちょっと待って今からあの匂いがついた布団とかを入れようかなと思ってたんだけど、あなたすごい、もう女優やね。このフック何かというと、この入り口をくるくるくるとくるくるくるとしたら、内側にも赤いのがあるので、これに引っ掛けて入り口を開放できる。すごい。嘘でしょ。